前回薪を1束しか用意してなかったので、今回は2束、用意して二次燃焼するか試します。今回もあんこの毛をカットしたので服が毛だらけです。薪を2束用意したけど、薪が足らないようなので、焚き火台に付属の、ごとくでかさ上げです。焚き火台は、ロゴスのピラミッド焚き火台 XL を使ってますが、大きすぎました。薪を使いすぎです。焚き火台を L サイズにしとけばと、後悔してます。上げ底にしても、余裕で薪が、2束入ってしまいます。着火剤を2本入れてマッチで火をつけています。着火剤はこれを使ってます。二次燃焼のパネルというか筒というか、呼び方がわからないので、二次燃焼するから、アフターバーナーって名付けます。アフターバーナーをつけると、着火剤と薪を入れたらあとは何もしないでも火が燃えて広がってくれるので楽です。火がついたら燃え広がるまでしばらく待ちます。
いざという時のために、ホースを用意しています。薪がすべて入りました。財布に厳しい焚き火台です。次回は、上げ底用のロストルを、作ろうかと思っています。
焚き火台のピラミッド部分は焼けて赤くなってますが、アフターバーナーは赤くなってません。
火が弱くなって、二次燃焼も終わったので、この辺で終わりにします。今回の実験でアフターバーナーの壁面が熱くなるように、薪の置き方を考えないとダメなのと、焚き火台の面積に対して、アフターバーナーの壁面の高さが足りないことが分かりました。でも二次燃焼の炎が、綺麗に見れないだけで、よく燃えるので、まあ、いいかな。最後まで、見ていただいて、ありがとうございます。